ほのかちゃん。ひなた、そんなことな。やたろうくん。本当にいいの？いや、二人きりになりたかったんだろうな。もう怪しい。お邪魔します。本当に誰もいないんだね。お母さんお出かけしてるんだよね。こいつ、また、押し倒すんじゃないか？じゃあ、つまり、二人っきりってこと？また、押し倒すんじゃないか？まあ、ほのかには連絡してない。二人っきりだ。なんだかいい雰囲気。あ、また押し倒して！この男は見境ない猿だな！見境ねえな。うわー！びっくりすぎて声も出なくなっちゃった。ああ、エロいな。弥太郎くん。もう、大胆なんだから。ひなたは。弥太郎くんにだったら、何されたって構わないよ。こんなこと言われたら、弥太郎くんも弥太郎くんも弥太郎くんも弥太郎くんが抑えが効かなくなっちゃうじゃん！弥太郎くんの好きにしていいよ。もう弥太郎は、弥太郎は、富士山だよ！わー、アスカートメイク、あー、ピンクだ。ピンクだ。でもなんか、ちょっ、めくるんだ。弥太郎くんのスケベ。でも、なんでかな。ちょっと嬉しい。もっと大胆なことしてもいいんだよ。うわぁ、ワンピースだから脱がせやすいかもしれないな。脱がせちゃおう！うわぁ、でも、さすがに、ほのかちゃんの時は全部見れなかったけど、ひなたちゃんは見せてくれるんだね。ありがとう。もう弥太郎くんの弥太郎は弥太郎でピンピンだよ。脱がせちゃった！弥太郎くんのエッチ。なんだか恥ずかしいな。こんなことになってるなんて思ってなくて、女の子としたってこんなことになってるんだろうな。うわぁ、どんなになってるんだろう。もっと下を見たいな。もうそんなにジロジロとあんまり見ちゃダメ。うわ、弥太郎くん、夢みたい。弥太郎くんがこうしてくれるなんて。ねえ弥太郎くん、優しくしてね。ふぅー、ひなたは本当こういうの初めてなんだからね。約束だよ。弥太郎くん、どっちにしよう。さっきブラジャーだったから良くなかったのかな。わかった、パンツにしよう、パンツ。あ、やばい。キャ、三人でやる。なんなのこれは。やばい、笑えないな。私、いらない感じ？やばいな。今日はみんなで、ほのかちゃん、やばい、やばいやばいやばい。何それ。手に持ってるの。何持ってんの？ハサミ！もしかして違うよな、ほのかちゃん。違う。ほのかちゃんは、弥太郎くんがブラジャーをちゃんと外せないだろうと思って、もういっそのことを外せない無様なところを見せるくらいだったら、ハサミでパーンって切った方がいいよってことで持ってきたんだよね。わかった。ああ、うわ、そのさ、どう？
なになになに？私さ、弥太郎のこと好きなんだよ。だから邪魔でさ。ほのかちゃん！おいってば、弥太郎、大きいろ、この寝ぼすけ。ほのかちゃん、この角度めっちゃ可愛い。あ、もうやっと起きた。おはよう。うなされてたけど、なんか怖い夢でも見てた？あんたのことだから、どうせまた卑猥な夢でも見てたんで、ぴょぽぽぴょぽぴょ。わかってんだからね。なんで、不法侵入だ！ちょっと。もう忘れたの？この前メールしたじゃん。今日は二人でいいことしよう、いいこと、どんないいことを今からパーンってしていい？まさかそれも忘れたとか言うんじゃないでしょうね。呆れた。あんたってほんとひどいやつ。あたしとの約束忘れるなんて。うわぁ、ほのかちゃん、その角度めっちゃ可愛い。まさか。そうだ。今までのはただの夢だったんだ。僕は長い長い悪夢を見てたんだ。いつも通り目が覚めた。ただそれだけ。日向は東京から帰ってこなかったんだ。今だって僕とほのかの二人だけなんだ。本当は僕は知っていた。日向が帰ってくるって信じて待っていたって何も意味がないことは。僕はほのかと付き合っていたんだ。ほのかと結ばれる運命だったのかもしれなかった。だから、そうだ、これが現実なんだ。弥太郎？私、今度こそ素直になるからさ。ちゃんと私のこと見てて。かわいい！かわいい！この笑顔かわいい！この笑顔100点！かわいい！かわいい！のためじゃないんだからね。他でもない。私自身のためなんだから。すべてを後悔しないように。好き！あー！弥太郎。ほのかが僕に顔を近づけてくる！チュー！唇が触れるその時だった。僕の目にかすかに映ったのは、なんか見たことあるぞ。なんだかこのデジャブかな。なんか見たことあるぞ。ほのかの後ろには見たことあるぞ。なんじゃこりゃ。何入れたの？なんか気になるんだ、その箱。何が入ってると思う？知りたい？知りたいような、知りたくないような、知りたいような、知りたくないような、でも知りたくないです。もう絶対、もう私の大嫌いなものが入ってる。うわ、僕は目が覚めた。現実逃避をしていた僕はついに本当の世界が突きつけられる。僕はとっさに起き上がろうとした。あれ？体が動かない。よく見ると僕の体はローフでぐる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 巻きにされていた。
誰が悪いんだと思う？やばい、ほのかちゃん、ほのかちゃん、そんなことしてほしくなかった。ねえ、誰が悪いんだと思う？あんただよ、あんた。ひなたを選んだあんたが悪いの。うわぁ、ほのかちゃん。あの時あんたが私を選んでいたら、こんなことにはならなかったかもね。気に食わない？なら最初からやり直せば？ほのかちゃん！ほのかちゃん！ほのかちゃんはそんなことしない子だと思ってた。あんたならこの未来を見ない方を知ってるんでしょ？ほのかちゃん。ねえ、でも、寂しいと思わない？こんなの、寂しいと思わない？作り物だからって、あんたはどうせそんな風に思ってるんでしょ？気に食わなかったらまたやり直せばいいと思ってるんでしょ？もうだってこれ、やたらに言ってないもん！私に言ってるもんこれ！画面外、画面越しの私に言ってるもん、ほのかちゃん。だから、私はあんたの脳裏に記憶に焼き付ける。私の存在を。忘れないで。私がいたこと。私がこうしてあんたといたこと。もうだってほのかちゃん！ほのかちゃんのことは絶対忘れないけど、こんな姿で忘れたいって感じ、忘れたくないっていう感じじゃない。もうなんか何言ってるか分かんなくなっちゃった。戻っても忘れないで。私はいつだって、あんたのことこんなに愛してる。くるるるなんて言っていいかわかんないけど、不謹慎だけど、この顔めっちゃ好き。愛してる。可愛いと思っちゃった！可愛いと思っちゃった。こんな状況でもいいんですか？こんな状況で！お腹にズボンをパンツを脱がされる、こんな状況でもやりたいと思う！そんな、女心、男心！イエス！僕の伝えがさらされる。でも無造作にそんな状況でも立ってしまう僕。あらまあ。僕はなんとか逃れようと力いっぱいに体を動かすが、ロープは固く縛られていて逃げることはできない。花子はその手に持ったハサミで大きく開いて。まさか！まさか！僕も女の子になっちゃうんですか！僕も！女の子に！女の子に！女の子になっちゃったー！もう、やたろうじゃない。やた子です。わあ！女の子になっちゃうエンドだ！はい。なんとですね、どうにかしてハッピーエンドにならないかなーって探してたら、ここ、ほのかに渡す、ひなたに渡すだけ囚われてて、どちらにも渡さないっていうのがあるんですよ。だから今回はどちらにも渡さないでやってみようかなって思います。ここで、お願い！どっちも争わないで！どっちも覚醒しないこと、核変演出を出ないようにお願いします！お、なんだ、え、何をやたろう、あんたそんな可愛いの好きだっけ。ひなた呆然。やたろうくん、うそちゃんのこと大事にしてあげてね。ま、私は構わないけど。へっ、どうなるんだろう。でもいい感じの音楽が。これでよかった。誰かを取り合うことも誰かを憎むこともしないで、みんながずっと一緒にいるために、誰にも渡さない。これは僕がもらおう。どんな結果を生んでも
生涯独身でいる結末でも、僕らはずっと3人でいるんだ。楽しい時も嬉しい時も分かち合える。これもしかして、辛いことも悲しいことも分け合える素晴らしい親友なんだ。僕の願いは一つだけ、ただ大切な日々を、人を、日常を壊さないように。バイ、おー、よかったー。バッドエンドだけど、全然バッドじゃない、全然いい、ハッピーエンド。私の中ではバッドでもハッピーエンドだよ。やったー、やったー、嬉しい、いや、めちゃくちゃ嬉しい、よかったー、よかったー。はい、ということでね、全3つかな、3つのエンドを回収して無事に終わりました。皆さんも、いや、すごい面白いゲームだったんで、ぜひ皆さんもプレイしてみてください。どちらか選ばなきゃいけないってなったら、どっちも選ばず自分で生涯独身で生きていく道を選んで幸せに生きていこうっていうお話でした。最後何言ってるか分かんなくなっちゃったけど、よかった、よかった、もうよかった、本当によかった、死ななくてよかったってことで、以上ヤンデレラでした。楽しかった。